あ、いった。やば。何？なんだそんなこと？スーツがシワになることくらいは分かってる。でも今すげえ疲れてんの。しんどい。だからこのままでいいよ。だからいいってば。少しくらいダラダラさせてよ。もう脱ぐのもだるい。飯？ああ。後で食べる。つか勝手にするし置いといてくれればいい。ああ？待ってたから一緒に食べようって。俺疲れてるって言ったよな。動きたくないって聞こえなかった？今それどころじゃないの。今動きたくないし食べる気もない。食べたきゃ勝手に食えばいいじゃん。あのさ、お前さっきから何なの？少し黙っててくんない？スーツがシワになろうがぐちゃぐちゃになろうがお前に迷惑かけねえしさ。飯だって遅くなるって言ってあったのに勝手に用意したんだろ。俺は用意してくれなんて頼んでない。俺がどうしようがお前に関係ねえだろ。もういいからほんとマジでほっといて。うるさすぎんだよお前。俺のほっとかよ。俺少し寝るから話しかけないで。寝た。たわ、いつの間にこんな時間。確実に寝すぎだわ。スーツぐっちゃぐちゃ。こりゃクリーニング決定だ。あそこまで遠いんだけどな。とりあえずシャワーすっか。帰ってきて早々寝ちゃったし、さっぱりして。したあって、そういやそろそろ補充しなきゃいけなかったっけな。これ確かもうそろそろなくなるはず。買ってこねえと。うわ、なんだこれ、冷蔵庫パンパンじゃん。ゲッチゲチ。それもおかずばっかり。だがあいつ暇だからって作りすぎ。あれ、あーこれ俺が好きなやつじゃん。こっちも簡単につまめるもんばっかりだ。ああそういえばこの前最近疲れてるから手軽に食べれるものがいいって言ったような。なんだよ、飲み物もちゃんと買い足されてんじゃん。これ重いのにわざわざ至れり尽くせりっつうか。何してんだよもう。あいつだって仕事してんのに。あ、仕事してる。疲れてんのはあいつも一緒じゃんか。
暇なわけないよ。それでも時間作って俺が少しでも飯が食えるようにって献立考えて一緒に食べようって待っててくれて。あ、やっぱなのに俺さっき何言ったっけ。俺、あいつに、はあ、何してんだろうな俺。ねえ、あれ鍵。おーい、いあのー、起きてる？寝てるよね。そっか、そうだよな、もうこんな時間だもんな。あー、ほんと俺泣いてる？ねえ、ねえ起きてる？頼む、ねえ頼むって、起きてたらここ開けてくんない？ほんとひどいことばっかり言ってごめん。忙しくなってからもだし、今日なんて特に最悪だよ。ほんとごめん、俺最悪なこと言った。お願い謝らせてほしい。顔見て謝りたい。そう俺のせいでどれだけお前を傷つけたかわかんないよ。わかんないけど頼む、お願い、土下座でも何でもする。ここを開けてほしい。ね？なあ、おい、どうした？なあって返事して。本当にどうした？大丈夫かよ？なあ、おいって。まさか過呼吸かよ。くそ。なあって、今どこにいる？ドアから離れられる？くそ、答えられねえか。このままじゃやばいって。割れる音？ヘッドサイドのランプか。開けろ、開けろって。ああ、開いた。大丈夫、大丈夫だ。いきなり苦しくなって驚いたよな。大丈夫大丈夫、俺の声を聞いて。苦しいのに頑張って移動してくれてありがとな。うん、苦しいよな。大丈夫大丈夫、うまくいかないのもわかる。な。よし、よしよし。そんな焦らなくていいから。あ、力抜いて。うん、ちょっとずつでも息吐けそう？無理？そうか。うん、いいよ。大丈夫、大丈夫。でも、ちょっとだけ、手伝わせて。うん、息は一旦お預け。もう少しキスされてて、うん、どう？少し息吐きたくなってきた？よかった。じゃあゆっくり吐くよ。そう、ゆっくりゆっくり。大丈夫、まだ吐ける。ゆっくり。
そう、上手できてる。もう出ない？よし、じゃあ少し吸うか。大丈夫、今度もゆっくり。落ち着いた？よかった。本当に俺のせいだよ。全部俺が悪い。本当にごめん。俺のために一生懸命頑張ってくれたのに、いろいろ工夫してくれてたんだよな。買い物だってなんだって。それなのにあんなさ、ほんとごめん。分かってる。お前は俺の母親なんかじゃないよ。俺の大事な彼女だから。うざくない。うざいのは優しい彼女に当たった俺の方だよ。調子に乗ってマジでうざすぎだった。いつも俺のことを思っていろいろしてくれてありがとう。本当に俺がバカだった。そうだよな、マジでごめん。俺のために頑張ってくれてる彼女になんてこと言ったんだろうな。目で見て痛い思いしないと気づかないなんて俺さ。いやそうだよ、冷蔵庫もそうだし、何より、はあ、お前がこんなことになって後悔しかない。言葉でも傷つけたのに、こんな苦しくさせて、辛くさせて、謝っても謝っても足りないよ。どうしたら挽回できるんだろうな。ほんとごめん。ごめんな。え？明日？いや、そんな、それで許してくれるとか。ほんと、まあ、俺に優しくて救われる。まあ、頭上がんないよ。俺の器なんてたかが知れてる。わかった。明日は絶対残業なんかしない。お前を迎えに行って、それから次の日になるまでずっと一緒にいる。一緒に飯作って、一緒に食って、風呂も一緒に入る。最近二人でゆっくりする時間取れてなかったもんね。だからずっと一緒にいよう。それでたくさんしてほしいこと言ってほしい。俺にできること全部したい。膝枕？そりゃ俺の硬い膝でよければいくらでも。ねえ、今日は本当にごめんな。本当に反省してる。疲れてようがなんだろうが言っちゃダメなこと言った。疲れてたなんて言い訳にもならない。ごめん。もうそういうとこ。もうほんとお前ができた彼女すぎてさ、俺には心底もったいないって思うけど、それでも俺はお前を手放せないよ。そんなことみじんも考えたことなくて、お前が好きだからさ、お前以外の女なんて考えられない。もうお前しかいない。だから俺のことをもっと好きでいてもらえる努力をし続けるよ。うぬぼれた、調子に乗った間違いをしないように。痛感した。物理的にも精神的にも、お前がいなくなる方が死ぬほど嫌だって。他の誰かじゃ意味なんかないんだって。いや、改めて言わせてくれてありがとう。本当いつもありがとう。俺と一緒にいてくれてありがとう。俺を幸せにしてくれてありがとう。
好きだよ。これからもこうやって俺に触れさせて、触れられるこの距離にいて。